皆様こんにちは。新潟県糸魚川。前回動画の続き。今、近江川橋立翡翠橋上流部の入り口です。正面の新潟県道155号の起点で右折します。さあ、本日分の動画スタートです。標高210メートル。直進していれば林道橋立線。右折したこの道は林道橋立上げ路線です。おっと、スタートのカメラチェックし忘れた。ついでに地図を載せておきます。まずは大平峠、標高628メートルを目指して、標高差約420メートルを登って行きます。その先は峠から浅尾山展望森林公園を往復した後、林道大平線を走って海抜0メートルを目指し、日本海親知らずの道の駅まで下ります。V 字が近江川の谷、右側の山腹に黒姫山の清水倉ルート。
ここが標高444メートル。林道の起点から峠までの標高差の半分は越したことになります。今のカーブでまた左側が谷になりました。しかしまだ道の下方は大見川の本流です。はい、ここでチリーンズポイント539との暗部を通過です。ここからは足元の谷も大見川本流ではありません。遠くに見える山稜の向こう側は小滝川。道の下方は大見川支流の金山谷になりました。谷川に枝葉が茂っていて谷間がよく見えませんが、谷を挟んだ対岸の山腹に昔の金鉱跡があります。最初に掘削したのは上杉謙信の時代だそうですが、発掘量が多かったのは採掘技術が進歩した明治になってかららしいです。もちろん現在はすでに廃鉱です。少し谷川の視界が開けてきます。金山谷を挟んだ対岸の稜線の右側の低い場所が坂田峠です。せっかく視界が開けたので停車して少しだけ展望を楽しみましょう。すぐ目の前の稜線上に津上新道が通っています。津上新道は旭岳まで 27km の登山道ですが、そこから先は後ろ立山主脈へとつながっているので、日本海親知らずの海抜0メートルから北アルプスの3000メートル方までつながるわけです。かつて地元の山岳会員たちが営林署や地元議会の反対に遭いながらも藪を切り開いて50年ほど前に開通させた、なんともロマンにあふれる登山道です。
やっと見えました。正面が峠です。大平峠に到着です。正面に峠の名を刻んだ石碑が立ってます。その左は以前動画にしたアゲロへの道。そしてここは峠の駐車場です。正面の白い雲の下方は日本海です。左へ行くのが林道橋立上げ路線の続き。正面へ行くと砺波ですが、今回は浅尾山展望森林公園へも登ってみます。現在の Google マップでは見晴らしの井の展望森林公園となっていますが、現地の案内板は天を望む展望となっています。以前親知らずを山道で越えるという上げ路からの動画をアップした頃は、この辺りの林道はまだ Google マップのストリートビューがつながっていなかったのですが、現在は撮り直して林道はつながったのに、なぜかこの森林公園への道だけが取り残されて、未だにストリートビューがない。不思議です。ここで一瞬だけ日本海が見えました。あとは木々の枝葉と草がひどくて、すぐそこに見えるはずの日本海が見えません。この広場から右の小道を登ると、浅尾山、標高706メートルの頂上です。さあ、車はここまでです。公園の案内図は細かい文字が薄れてしまっています。さあ、峠へ戻って、下りに取り掛かりましょう。正面は上げ路への道。もう一度駐車場をぐるっと一周して、360度を見渡したら、いよいよ、北側の日本海へ向かって出発です。
ここからは林道大平線です。林道の総延長3347メートル。まずはこの林道で大平峠から標高差で約250メートル下ります。
左側はグリーンパーク親知らずの駐車場。駐車場はもう少し下にもあります。この辺りからはやっとカーブミラーが設置されています。この左側もグリーンパーク親知らずの駐車場。はい、林道大平線はここまでです。ここからは市道砺波開拓地区外幹線です。この辺りの標高375メートル、海抜0メートルを目指します。さあ、ここから道はつづら折れとなって、高度を100メートルほど下げます。
このカーブを抜けると標高200メートルを下回ります。さてさて、ここからは砺波川を目指し、またまた小さなカーブを連ねて、標高をさらに100メートル近く下げていきます。出ました。左の谷が砺波川です。これで海岸までの標高差は残り100メートルと少々。もう少しです。さあ、見えてきました。知らないとなんだこれは、と思いますよね。谷を塞いでないから園庭でもないし、窓のようなものも一切ない。あちらとこちらの山腹に突き刺さっている。そうなのです。北陸新幹線なのです。そしてその北陸新幹線をくぐると、まもなく砺波の集落が見えてきます。測量作業中ですね。お疲れ様です。今くぐるのは越後ときめき鉄道の線路。国道8号線の旧道に出ます。
高架が北陸自動車道、その下が現在の国道8号線。高架の下が今回のゴール、道の駅。親知らずピアパークです。左下が親知らず漁港。ここで左へ降りていくと、車で砂利浜まで出られます。前方、左手、海から突き出た投げ岩が見えます。大国主の命が投げ、二つに割れたとの伝説の岩です。ご覧いただきありがとうございました。